ね。なんでしょうね。向こう側に行った方がいいかな。ちょっと流れが速すぎるね。杉壺ちゃんですね。こんな感じですね。輪ゴムで縛ってます。輪ゴムで縛って杉壺2個ですね。針は2号、ガンダマー B、カリスは 1.2、土屋結びで結んでラインは 1.5 です。今日は新しいリールですね。バトルフィールドの BK90DR でやっていきたいと思います。11時50分ぐらいが干潮ですね。今が11時25分ですね。もう少しで土干潮ですね。なんか1枚目ドラグがあるからな。よいしょ。いい感じに当たりましたね。よいしょよいしょ。来てくれましたね。入魂ですの。大きいね。いいとこかかってます。よいしょ。ギリギリだね。よいしょ。40、46。はい。
さんお願いします。よし、いくよ。16センチ。流れがね早いけどね。はい、バイバイ、ありがとう。よかったです。影止まり付近狙ってきてよかったですね。よかったです。終わりだ。やめよう。したいと思います。いろいろ使いましたけど、ね、1枚で終了です。時刻は4時15分です。終了したいと思います。バイバイ。